思い出の積みプラレ優秀。マーク、逆転一発マン。逆転王。待ちに待ってた出番が来たぜ。ここはお任せ。逆転、一発マン。逆転王とは、タイムボカンシリーズ第6作、逆転一発マンに登場する巨大ロボットである、特急ザウルスの腕と胴体が分離変形したボディに、一発マンが乗り込む戦闘機、弾丸ヘッド号が、頭部として合体することで完成するロボットなのですよ。武器は、マシン棒、正義刀などを使用するのだけれど、プロレス技で戦うことも多かったのでありんすよ。前作、やっと出たマンの大巨人で一発当てて、気を良くした高徳トイスさんからの、次回作も巨大ロボット登場でよろしく。みたいな要請により登場したロボットなわけなのよ。スポンサーの要請を無視できないのは、制作会社の辛いところなのでございます。逆転一発マンは、1982年から58話が放映されたタツノコプロ制作のテレビアニメだよ。依頼があれば、世界各地や過去未来、どこにでも荷物を届ける業界ナンバーワンのタイムリース社に、業界第2位のシャレコーベリース社のクリーンアクトリオが、日夜営業妨害を続けるというストーリーなのですよ。シリーズ初の社会人ヒーローである一発マンや、巨大ロボットの逆転王がガキンチョに大人気。謎あり巨大ロボット戦あり、ラブストーリーもありな上、シリアスなストーリー展開が大きなお兄さんたちにも受けて、タイムボカンシリーズの最高傑作というファンも少なくないのでござりまする。今見たら、サラリーマンの悲壮感がビシビシ伝わってきやがるんで、クリーンアクトリオの方に感情移入しそうなのが悲しいね。当時は笑い話で済んだんだけど、サラリーマンが身に染みて辛い時代が来ようとは、誰も想像できなかったのでありんすよ。年功序列が当たり前の時代だったからね。第30話、シリーズ初、悪が勝つでは、シャレコーベリース社の隠れたマシローによる狙撃で、ダイヤモンド弾丸を打ち込まれた逆転王は破壊され、一発マンも爆発して粉々に砕け散っちゃって、当時のガキンチョにすんげえ衝撃を与えたのだー。しかーし、ガキンチョの心配をよそに、第31話では一発マンが復活したのでゲスよ皆の衆。びっくらたまげたもんざいもん。前回の予告編で知ってはいたものの、ガキンチョはまたまた驚いちまったわけですぜ。これまでは、一発マンの正体はゴーさんじゃないの?なんて、アニメでは見終わしていたんだけれど、一発マンが復活したのと同時にゴーさんも復活。これまでの一発マンは、ゴーさんのサイキックウェーブで動くサイキックロボットだったわけで、強化されて再登場した一発マンは、ゴーさん自身が変身し、星遥かのサイキックウェーブのサポートを受けていたのですよ。以後、主役ロボットも交代して、特急マンモスが変形する三冠王が登場。二号ロボとしては、ザブングルのウォーカーギャリアに遅れること1ヶ月ってタイミングでの登場だったのでございます。特撮も入れるんなら、ジャンボーグエースのジャンボーグ9の方が早いけどね。キットの値段は300円。有限会社マークさんから発売されたキットだよ。マークさんは高徳トイスさんの関連会社なわけでして、ガキンチョ向けのプラモデルや、プラ製のトイを中心に商品展開していたんだよ。なので、プラモデルはおもちゃ的なギミックが多い仕様だったんだい。このキットは、変形して別売りのリリーフドンと合体。特急ザウルスに組めるのが売りだったんだけど、パッケージに記載されているスケールが全然違うのに合体できるんで、ガキンチョは不思議がってたものなのですよ本当にね。ロボット形態でのバランスも良く、武器の剣と盾と銃がついてるよ。腕もスイングできるし、拳をスプリングで発射できる機能がついていながら、少しだけど肘関節を動かせたのですよ。脚部も、かなり珍しい関節なんであれなんだけど若干動かせるんだよね。どちらかというと、大きいサイズのキットの方が当時は人気だったよね。大きいサイズのキットは、逆転王の出来が良い上、リリーフドンではなく、特急ザウルス単品で発売されており、逆転王が合体する部分にはダミーパーツが付いていたものなんだい。特急ザウルスも人気があったからね。超合金の廉価版的な意味合いが強いキットながら、プロポーションもそこそこ良かったんで、ガキンチョに人気のキットだったんよ。高価なおもちゃの代替品としては、破格のコストパフォーマンスを誇ったキットだったのだー。でもねー、当時はガンプラブームも落ち着いて、リアルロボットアニメがわんさか登場した時期だったもんで、ダグラムやザブングルよりも優先度が低く、買い逃したが緊張も多かったのでござりまする。田舎のおもちゃ屋にはあんまり置いてなかったんだよね。次回のキットは、これだ。